先手必勝。どうやら最後まで剣を収めるつもりはないのですよね。今さら引くわけにはいかん。当たれ。貴様らを生かしてはおけんのだ。貴様の隙にはさせん。やらせはせん。生かしてはおけんのだ。この程度の損傷など当たれ。余裕じゃないか。執念深いな。俺は田島の手攻めだぜ。宇宙一の悪運もここまでか。